手紙か。一つはかなりボロボロだな。あなたがこの手紙を読めるようになった頃、私はもうこの世にはいないでしょう。あなたが生まれてすぐ、故郷のユグノアの地が魔物に襲われました。私はあなたを逃がすので精一杯でした。いいですか、心ある人に拾われ立派に成長したら、ユグノアの新興国であるデルカダールの王を頼るのです。あなたは誇り高きユグノアの王子、そして忘れてはならないのが、大きな使命を背負った勇者でもあります。勇者とは大いなる闇を打ち払う者のこと。いずれこの言葉が何を意味するのか分かる時が来るでしょう。一緒にいてあげられなくてごめんなさい。無力な母を許して。どうやらお前の母親の手紙のようだな。そっちの手紙はどうだ。親愛なる孫へ。未来から来たお前に出会った後、わしは約束通りお前の道しるべとなるものをここに埋めておいた。母親の手紙はもう読んだがの、あの手紙はお前が流されてきた時一緒に入っていたものじゃ。わしはあの手紙に従いお前をデルカダール王国に向かわせたが、辛い思いをさせたようじゃの。なぜユグノアの地が魔物に襲われ、勇者が悪魔の子と呼ばれているのか、わしには見当もつかんかった。なれば真実は自分の目で確かめるしかない。
東にある旅立ちの祠の扉を開ける魔法の石をお前に授けよう。それを使って世界を巡り真実を求めるのじゃ。お前が悪魔の子と呼ばれ追われる勇者となった全ての真実を。いいかい、人を恨んじゃいけないよ。わしはお前のじいじで幸せじゃった。旅立ちの祠の扉を開く魔法の石か。まあこれも乗りかかった船だ。俺もお前の旅に付き合ってやるぜ。お前のじいさんが言ってた旅立ちの祠はここから東にあるんだったな。それじゃさっさとそこに行こうぜ。と言いたいところだが、その前に俺の目的も果たさせてくれ。レッドオーブが移されたのはこの道の先にあるデルカダール神殿だ。よろしくね。おととい来やがれ。誰がこんなことを。
俺たちの勝ちだ。俺たちの勝ちだ。よっしゃ。
一昨日来やがれ。俺たちの勝ちだ。やるぞ。こいつでどうだ。
俺たちの勝ちだ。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 やるぞ。取れ。終わったな。
おととい来やがる。やったぜ。 何の話をしてるんだ。そのオーブは俺がいただくぜ。なんだお前ら、
まあいい、ここに来た不運を呪うんだな。手こずらせやがって。しかし何だって魔物がオーブを狙ってやがるんだ。まあいいか、やっと手に入った。長かったぜ。諦めかけていたレッドオーブが今はこうして俺の手の中にある。俺は確信したぜ。お前と一緒にいればいつか俺の願いは果たされるだな。おっと、願いは何かって質問はなしだぜ。これは俺の問題だからな。さて、やることも全部終わったし、お前のじいさんが言ってた東にあるっていう旅立ちの祠に向かうか。俺たちの勝ちだ。
俺たちの勝ちだ。行くぜ。
おととい来や。Thank you.
おととい来やがれ。やるぞ。終わったな。俺たちの勝ちだ。見つけたぞ、悪魔の米。くそ、ここまで追ってくるとはな。おい、逃げるぞ。石だ。じいさんからもらった石を出せ。
逃がすものか。災いを呼ぶ悪魔の子め。走るぞ。悪魔の子め、逃がしはせぬ。地の果てまで追いかけてやるからな。ふう、なんとか助かったみたいだな。しかし、ここはどこだ？見渡す限り、何にもねえぞ。おととい来やがれ。やるじゃねえか。俺たちの勝ちだ。よっしゃ。
おととい来やがれ。勝ちだ。おととい来やがれ。俺たちの勝ちだ。
おととい来やがれ。
やるぞ。やれやれ、やっと人のいる場所に着いたぜ。追っ手の姿は見えないようだが、これからどうしたもんかな。ぜひいらしてください。寄らせてもらうぜ。おやおや、お兄さんたちは見たところ旅の方のようですね。いやー、いい時にいらっしゃいました。私、つい先日里の奥の方で虫風呂屋を開店したばかりでして、今でしたら先着100名まで無料でご入浴いただけます。この機会ご利用されないと損ですよ。おい、悪いけど俺たちは風呂なんか入ってる暇はないんだ。客引きだったら他を当たりな。ダメですよお客さん、どんな時でもお風呂はちゃんと入らないと不審者に思われちゃいますよ。な、確かにちょっと匂うかもな。風呂なんてこの先もあるかわからねえし、入れるうちに入っておくか。なあ、せっかくのチャンスだから今のうちに汗を流していこうぜ。俺は先に行ってるからな。一名様ご案内。さあさあ、こちらでございます。あ、足元気をつけてくださいね。うるせえな。悪いけど今は忙しいんだ。ガキの相手をしてる暇はないんだよ。何よ、マスターと話すくらいいいでしょ。マスターならはぐれちゃった妹のこと知ってるかもしれないんだってば。
ここはガキの来る場所じゃねえんだ。迷子の相談なら里の入り口に詰め所があるから、そこで話を聞いてみな。ふん、分かったわよ。マスターなら話が通じると思ったけど、こんな石頭がいたんじゃどうしようもないわ。ねえ、名前を聞いてもいいかしら。ふん、そっか、なるほどね。あんたとはもう少しお話ししたいけど、今はいなくなった妹の方が心配。里の中を探してからにするわ。まさかこんなところであんたに会えるなんて。運命ってわからないものね。いや、遅かったな。ここの虫風呂はなかなかいいぞ。
客は俺たちしかいないらしい。せっかく貸し切り状態なんだから、ここで一息ついていこうぜ。しかし、俺たちこれからどうするか。追っ手がここに来るのも時間の問題かもな。ところで、お前少しはこの里を見て回ったんだろ？何か気がついたことでもあったか？妹を探している女の子を見たって？まあ、その子なら俺も見たぜ。酒場で聞き込みなんて混ぜてるよな。妹、妹か。まったく、出来の悪い妹を持つと、兄ちゃんや姉ちゃんは苦労するよな。おい、なんか喋ったか？ねえ、どこなの？おい、こいつはもしかして幽霊？どこなの？どこに行っちゃったのよ？なんだ、驚かせやがって。お前、こんなところで何やってんだ？私、宿屋で待ってたのに、お風呂に行くって出かけたまま、もうずっと帰ってこないの。どこに行っちゃったの？ひどいよ。はぁ、迷子ってやつか。ん？な、酒場の前にいた女の子が探していた妹って、もしかしてこの子なんじゃないか？さぞ心細かっただろう。かわいそうに。俺たちで何とかしてやろうぜ。なあ、ちびちゃん。お前の名前は、なんて言うんだ？私、ルコって言うの。よし、ルコ。お前の家族に会わせてやるから、俺たちについてきな。本当、ありがとう。大人を困らせるな。早く親のところに戻るな。もういたいた。相変わらず大人相手にガミガミやってるぜ。まっくん、
ならないわ。この里の連中、どいつもこいつも石頭ばっかりなんだから。あら、あんたはさっきの。よう、ちびちゃん。俺たち、お前が探してる妹を見つけてきてやったぜ。ほら、お前の姉さんだろ。そんなところにいないで出てきな。私。はあ？誰よその子。私そんな子知らないけど。何？私一人っ子だよ。いなくなっちゃったのは私のパパだよ。もう、なんなのあんた。人の話もろくに聞けないなんて、どんなひよっこちゃんね。なんだとこのチビ。お前の方がガキじゃ。とにかくその女の子も迷子みたいだし、このままじゃ拉致が開かないわ。ねえあんたたち、悪いけど私を酒場のマスターのところまで連れて行ってくれない？ありがとう。私一人じゃ酒場に入れないけど、あんたたちがいればなんとかなるはずよ。私はベロニカっていうの。この子と一緒についていくから、あとはよろしくね。こんな頼りないお兄ちゃんたちに振り回されて心細かったでしょ。もう大丈夫だからね。あ、ありがとう。ったく、最近のガキは生意気すぎるぜ。さっさとこいつらを酒場に届けて、俺たちは先を急ぐとするか。いらっしゃいます。ん？あ、お前は懲りもせずまた来やがったな。子供が一人で酒場なんぞ。俺たちの連れが何か？あ、いや、こいつは失礼しやした。大人が一緒なら大丈夫でさ。どうぞゆっくりしていってください。マスター、こちらの席かけてもよろしくってよっ。ん？ほほう、元気そうなお嬢ちゃんだ。ご注文はマスターの気まぐれ昆布茶でいいですかな。お気持ちはありがたいけど、今はゆっくりしている暇はないの。私たち人を探しに来たのよ。単刀直入に聞くわ。私と似た格好をしたセーニャって子が誰かを探しに来なかった？セーニャ、セーニャね。おお、あのお嬢ちゃんならうちにお姉さんを探しに来たけど、いないと分かって里を出て行ったよ。そう、セーニャはどこに行くって言ってた？西の方にお姉さんがいる気がするから、そこを目指すって言ってたっけね。なんとも不思議な子だったな。うん、西の方？もう入れ違いだわ。セーニャは私を助け出そうとして。実は私、虫風呂に入っていたところを魔物にさらわれちゃって、今までそいつらのアジトに閉じ込められていたの。せっかくそこから抜け出してきたのに、今度は妹のセーニャが魔物のアジトに行っちゃうなんて。
ねえ、あんたたちただの旅人じゃないでしょ。聞かなくても私にはわかるわ。今はまだ詳しい話ができないけれど、お願い、どうか何も聞かないで一緒に妹を探してちょうだい。ありがとう。あんたならそう言ってくれると思っていたわ。お姉ちゃんたち行っちゃうの？ルコも一緒に行く？子供は危ないからダメ。あなたのパパについては心当たりがあるの。必ず連れて帰ってくるから、いい子で待ってて。お前だって子供じゃねえか。ちゃんと俺たちについてこられるのか？あたしを誰だと思ってるの？聖地ラムダからやってきた最強の魔法使い、ベロニカ様よ。むしろあんたの方があたしの足を引っ張らないように気をつけてほしいくらいだわ。さあ行きましょう。魔物のアジトがあるのはここから西の地下に広がる大きな迷宮の中よ。きっとセーニャも迷宮の中にいると思うの。西の海岸あたりに迷宮の入り口があるはずだから、ひとまずそこを目指しましょう。私知ってるのよ、あんたが何者なのか。私の期待を裏切らないでね。